経済評論家三橋貴明さんです。戦後否定した軍事研究をめぐる声明を半世紀ぶりに再検討してきた科学者の代表機関、日本学術会議の安全保障と学術に関する検討委員会、昨日新たな声明案をまとめました。学術会議は1950年と67年に戦争目的と軍事目的の研究、これを拒否する声明を決議しています。しかし自衛目的の研究は容認されると考える研究者もいるなど、解釈にですね、幅がありました。グレーなところがあったってことですよね。で、防衛省が公募して防衛装備品に応用できる先端研究、これを大学などに委託する安全保障技術研究推進制度、これを始めたのをきっかけに、去年6月から合わせて11回の議論を続けてきました。で、今回は政府の介入で学問の自由が妨げられる恐れから軍事研究に懸念を表明して、利用のされ方も含めて研究の適切さを審査する制度、これを各大学などに設けるよう求め、歯止めを狙ったということなんですが、この声明に拘束力はありません。だけれども、その大学などの対応の指針とはなるということなんですね。このニュースどうご覧になってますか？一言で言うと欺瞞。だって、例えば電子レンジ。あるいはソナーとかですね、全部軍事技術なんですよ、もともとは。だから、その軍事技術と民間の技術っていうのはスピンイン、スピンアウトをやっていくわけなんですよね。例えば、戦闘機の、そのパネルとかだって、あれは日本であったディスプレイの技術が発展して、今使われてるわけです。逆もそうなんですよ。だから、結局戦争反対ですみたいな、そういう決定的な理念があって、こういうこと言ってんだろうけども、実際問題として軍民の、技術の、幅っていうのはもう行ったり来たりするわけですよ。そういうの結局ごまかしやっていくんだろうなっていうのがよく分かった。これ明らかにその戦争目的と言われるものはダメで。でもそれ明らかにって、じゃあどうやって定義するのって言われたら誰もできないですよ、そんなのって話。そうですね。そんなこと言ったら戦闘機のディスプレイどうなんですかでしょ。あれ戦闘目的ですよ、明らかに。それこそ。じゃあそういったものを結果的に開発したとするならばどうなのだということにもなりますよね。そんなこと言ったら電子レンズ使えないんですかって話になっちゃうでしょ。そうですね。GPS とかね。GPS もそうですよ、もちろんね。今は便利だからね、携帯だって携帯ね、スマートフォンだってもう GPS 機能が当たり前のようにありますけども、あれだって軍事技術。だからこれもまだいわゆる戦後っていうそういう路線を引きずってるってことなんですよね。山本行政改革担当大臣、昨日国家戦略特区のみで認めている農業の専門技術を持つ外国人の雇用について、将来的に特区以外でも認める規制改革を検討すると表明しました。若者の労働力減少を補って農業の振興につなげるのが狙いなんですが、三橋さんこれどうでしょう？ほら来たと。ほら来た。そうですね。絶対特区だけじゃなくて拡大するっていうふうに思ってたんだけど、特区で始まる前にこういうことを言い出すわけですよ。普通にだから我が国は移民国家になるでしょう、このままだと。今のままだと。農業従事者数というのを見てみると、2016年2月時点で、去年の2月ですね、317万人。10年前に比べると208万人減少していると。で、そのうち65歳以上が 38% から 47%、ほぼ半分ですよね、に上昇して、人手不足と高齢化が深刻な状態。じゃあ、この人手不足と高齢化を解消するにはどうすればいいかということなんですが、三橋さん。これ高齢化は何の問題もないでしょ。働いてるだけなんですから、高齢者が。人手不足ですよね。それは当然生産性向上あるのみですよ、ということで。だから本来政府は外国人をじゃなくて、農業分野の生産性向上のための技術開発にお金を投じるんですよ。もう兆円単位で投じていいと思います。それをやらないで、こういう方に逃げてるので、このままだと我が国は普通に亡国になるでしょう。私たちは移民国家日本を将来世代に引き継ぐことになるんだなともう確信持ってます、最近は。そうですか。それをなんとかぶち破りたいですよね。そうです。だからこういう事実も知らないで、マスコミ的にね、人手不足だから外国人よみたいな単純な結論にみんな飛びついちゃうわけですよ。めんどくさいですよ、確かに生産性向上のための投資ってのは。でもやんなくちゃいけないんですよっていうのを理解しなくちゃいけません。そうですね。だから生産性向上、例えば一人当たりのその仕事がもっともっとはかどる。あるいはやんなくてもいいっていう感じですよね。例えばね、そのイチゴとかで非常に繊細に剪定して切って、それで丁寧に箱に収めて高く売ると。それは立派なんだけど、なんで人間がやってるのと。あれは AI とロボットで代替されてきます。絶対されてきますんで、
はい。しかも2、3年の話だから、あとちょっと頑張ればいいんですよね。山本大臣は農業人口が減る中、外国人に農業の現場や中間の指導者として頑張ってもらう必要がある。そういうニーズも大規模農業者に非常に強いと強調した。なんで日本人がやんないの逆に。そうですね。要は山本大臣も安倍総理もそうだけど、彼らは移民政策をやりたいんですよ。なぜかというと、外国人を入れないと日本人の人件費が上がっていくから。いいじゃないですかと私は言うんだけども、それがダメだっていう価値観の持ち主だから、そういう人たちが今政治を担ってるんですよっていうのを理解しなくちゃいけません。はい。三越伊勢丹ホールディングス昨日大西社長退任と正式発表しました。三越伊勢丹ホールディングス主力の百貨店事業を振るわないため、2017年3月期の純利益が前の期に比べて半減する見通しです。業績悪化の責任を取って大西社長任期途中にもかかわらず辞任ということですね。その他今朝の日本経済新聞の一面ですけれども、営業短縮、小売りに拡大というふうなこういう記事がありますね。これ営業時間を短くして、人材を確保する動きがあるとかですね。三橋さんこれ営業時間を見直すということは、人件費にも影響はしてくるってことですもんね。逆に、人手不足なんでしょ。だから過剰サービスやってたんですよ。日本の百貨店も、全ての産業がそうなんですけど、これは見直されていくでしょうね。私ね、過剰サービス否定しないの。否定しないんだけど、高く売れよと。でもそれを安く売るっていうことをやってきたわけなんで、でもなんか百貨店について言えばですね、なんかどうせ爆買い目当ての投資やったんじゃないのって話なんですよ。中国人のでしょ。それが一気に減りましたからね。でもかつてデパートといえばね、なんか私が小さい頃なんかは特に、非日常というかね、贅沢というか、買い物にして子供なんか屋上遊園地とかね、大きな食堂でお子様ランチ食べるなんて憧れの場所だったんですけども、今は、地方都市にあった百貨店なんかも閉店のニュースが相次いでますよね。そんな理由めいめい発覚で、だって実質賃金下がりまくってるんで日本人は。買えないですよね。で、要はね、百貨店もそうなんだけど、その正しい文化。文化っていうのは、国民にある程度の所得の余裕がないと衰退しちゃうんですよね。で、今日本は安倍政権のおかげでエンゲル係数が上がっていってるんですよ。食費の、食費が所得に、支出に占める割合がどんどん高まって、食費以外に金を出すことがどんどんできなくなってくるんです。なってきてるんですね。安倍総理のおかげで。百貨店文化なんか衰退するに決まってますよね。で、最近はファストファッションというね、言葉がよく言われてますけども、流行を取り入れて、安い値段で、に抑えた衣料品ですよね。で、大量生産して短いサイクルでどんどん販売していく。まさにデフレビジネスです。これが。だから我々に所得がないからこういうのが流行るんですね。すべて安倍総理のおかげでございます。すごいけど。安倍総理が緊縮財政やったから、エンゲル係数が上がって実質賃金が下がってるからファストファッションが下がるんです。なんかよくファストファッションの台頭は、なんか消費者の多様化のためうんぬんかんぬんとか言うんだけど、そうじゃないですよ。所得ないんだもん、我々。だから、安い値段でっていう。それなんかユニクロが流行ったのもそうだしね。あるいは島村が流行ったのもそうだし。我々が金がないんですよね。ただ自民党大会ではね、安倍さんは、いや、経済は私は上向かせました。株価も上げたし。株価と経済関係ないですよ、すごいけどって話ですよ。あといろいろお金もね、金額を固定してましたね。シャレになんないでしょ。要は消費税増税後に、私たちは実質の消費を 10% ぐらい減らしてます。つまり今まで米を100個、米つかパンを100個買えてた人が90個しか買えなくなったっていうのが安倍政権の結末ですから。ここまで言ってる経済が好調っていうんだったら、ちょっと明社に行った方がいいですね。数字見えてないでしょ、あなたと。その原因としてはやっぱり消費税を上げたと。でかい。だって14年4月以降です。これが起きたのは。その個人消費の減少というのが非常に、日本国内消費税増税と実質賃金の低下で、むしろ下がらなかったらびっくりしますね、これで私は。下がり具合なんですけれども、前の年に比べて1月の例えば実質消費支出なんていうのは、食料品低迷しているということなんですけども、1世帯あたり27万9249円、これ物価変動を除いた実質で前の年同じ月に比べて 1.2% 減少。それ3年連続ですからね、1月は。3年連続で下がっちゃったんですよ。だから、2014年1月と比べると、だいたい 9% 減少。これね、普通の政治家、まともな政治家だったら、消費減税の議論をしなくちゃいけない段階なんですよ、もう。ところがなんか森友学園なんかよくわかりませんけど、そういうことを国会でやってるから、本当にまずい。
なんで野党つかないですかね、こういうとこ。まあでも消費税増税が問題だってことになっちゃうのがまずいってことなんですよ、多分。あと、前政権はどうだったんですかっていう。前政権が消費税の、まあ、法案を通したのは間違いないんでね。まあ、判断は安倍総理だけど。その判断がね。でもね、これもね、あえて強調しますけど、安倍総理大臣は、日本の憲政史上、つまり伊藤博文以来、最も日本国民の消費を減らした総理大臣です。文句ないですね。ダントツです。で、いや、昭和恐慌の時どうだったって言われるんだけど、あの時1年ごとに総理変わっちゃったから、さすがにいないんですよ。こんなに減らした総理大臣は。すぐ変わっちゃったから。だけれども、そのね、表面的に出てくるのは、いやいや、先ほども言いましたけど、株価上がったじゃないですかっていう。株価なんて円安になったら上がりますから、日本は。要はそういうごまかせの政治が行われて、日本国民はどんどん貧乏になってるっていうのが現実なんですよね。私ね、だから野党も問題だけどね、自民党の政治家がおかしいと思う。だってこんなめちゃめちゃ問題じゃないですか。国民の実質消費が1割も下がったなんていうのは。だってこれはだから国民が貧乏になってるわけですからね。それについて問題視もしないというのが今の日本なんですね。で、これ個人消費が上向くためにはもうデフレから消費、まあデフレ脱却と消費減税が必要ですよね。さあ、それをやる努力。やるの、矢の字もないですよ、今のところ。度胸があるかですか、今。やっぱ財務省に逆らえないんですか、政治家の皆さん。そこに尽きてしまうわけなんですね。いやー、だけれども、今、ラジオ機の方も国民の貧困化。そうですよ。私たちが貧乏になってるっていうのは、これが現実だっていうことなんですね。ファストファッションとかね。まあ、ビジネスモデルとして面白いんだけど、そんなものが流行るっていうのは我々が貧乏になってるからなんですよ。そこからなんか目をそらしますよね。はい。まず先日国内で働く外国人が100万人突破したというニュースがありました。まあこれ三橋さん以前から問題だと指摘されてますよね。人手不足に対する対処は、技術に投資して、設備に投資して、あとインフラに投資して、生産性向上によって対処しますってのは、これ、資本主義の基本なんですよ。そもそも。それによって働く人一人当たりの生産量を増やして、実質賃金上げましょうってのが資本主義なんだけども、日本はまあ人手不足ね、これはなるでしょう。それはまあ生産年齢人口下がってるから少子高齢化で。それを外国人をって形ですごく非常に安易に受け付ける。しかも、じゃあ我が国は外国人労働者を受け入れて移民国家になりますとは言えないんですよね。だから非常に玉虫色的な解決策をやってきたのが2つの代表が留学生と技能実習生なんです。まあでもこれ実質的には外国人労働者ということなわけですね。だって日本のね、今東京のコンビニエンスストアに行くと外国人のレジ係ばっかりでしょ。あれは何かというと、まあ留学生なんですよね。で、日本は少子化で大学のまあ、入学者が減ってるからっていうのと、コンビニが外国人労働者、まあ、厳密に言うと安い時給で働く外国人労働者を必要としたっていうこの需要が見事にマッチしたんですね。だから大学側はもう名前だけね、とりあえず留学生と受け入れて、それでコンビニで働きなさいと。こういう欺瞞が行われてたんですよ。今ラジオ機の方の中で、留学生仕事していいのっていうの、これ例えば週28時間以内だったらアルバイトは大丈夫ですよみたいなことがあるんですよ。だからそれで働いてるってことなんですね。で、2015年に20万人がまあ留学生という名の外国人労働者として日本に入ってきてるんですよ。もうあえて言いますけど。半分中国人ですね。この20万人っていうのが中国の、半分が中国人。中国人なんですね。で、外国人技能実習生、これも欺瞞ですよ。厳密には要は安く働く外国人なんだけども、技能を勉強して、祖国に戻って貢献してくださいという名目で入ってきてるんだけども、これが21万人。最近ベトナム人が増えたんで、中国人前は7割だったんだけど、今4割ぐらいになってます。この外国人技能実習生、何かこの言葉の響きはとてもいいんですがね、世界の役に立ってるみたいな感じなんですが。でも厳密には安い低賃金で働く奴隷労働者ですよ、はっきり言うけど。特にその1年目なんかはね、研修と称して、お金がほとんど出ないとか、結構問題があるようですよね。でもこれ面白いのがですね、始まったのいつかって遡ると、97年なんですよ。97年。非常に重要なこれ事実ですね。つまり97年に橋本政権が、まあ消費税増税と公共投資削減開始をやって、緊縮財政によって我が国はデフレ化して、成長しない経済になってたんです。その年に、この欺瞞的な外国人技能実習生という労働者の受け入れが始まったんです。20年目でダメなことだったんですね。
ポイントはだから安い労働力ってことなんですね。はい。で、高く雇うっていうのが、これが当たり前でしょと。で、高い労働者を雇って生産性向上で何とかしろっていうのが本来の資本主義なんだけど、安易な方向に流れたんですね。はい。はい。そうか、ね、安い労働力で何とかしちゃえばいいんだと。人手不足なんだから外国人労働者入れてもしょうがないじゃないかって、まあ経営者、私も経営者だけど、経営者そう言うんだけど違う。はい。そうじゃなくて、今いる人間で需要を満たすための生産性向上の投資をやんなくちゃいけなかったんですよ。97年以降にまさに。はい。ところが逆のことをやってきたんです、我が国。それはまあ成長しないと当たり前ですよね。はい。でも今もさらなるその特区を作ってですね。はい。そして、またそれを広めていくという。特区ってのは基本的にその特区で、まあ特別に規制を緩和して、ちょっと実験的にやってみるって話になってんだけど、基本的には全国展開が前提です。はあはあ。はい。そこで良ければという。良ければね、基本的にダメってならないと思います。なぜならば、竹中平蔵さんたちが審査するから。それはだって特区作った人が審査するんだからいいってことになるに決まってるじゃないですかと。はい。はい。さあ、そしてですね、雇用について宅配便最大手のヤマト運輸、9月末までに宅配便の基本運賃を引き上げる方針、これを固めたという話題も今大きくなっています。ネット通販を利用する人増えてます。私も利用してます。宅配便の再配達も増加。1回いないとまた無料で持ってきてくれる。ドライバーのですね、労働量がですね、はい、増えているということなんです。これ切実のようですね。いや、これね、今、はい、その運送業界では、今年ね、17万人のドライバーが不足するって言われてるぐらいです。で、まあ、需要の拡大もそうなんだけど、やっぱり人手不足ですよね。はい、人が、まあ、要は若い人があんまり入らなくなった。まあ、全体の母数が減ってるから当たり前なんだけど、私はね、このヤマトの値上げ、来賛したい。そうしなくちゃダメですよ。当たり前でしょと。人手不足なんだからと。はい。で、まあ、厳密に言うと、このヤマト運輸がですね、その日本の、運送業界のデフレ化っていうのを促進した主犯なんだけど。そうなんですか。でも、もう、今方針転換したのは立派ですね。はい。私ね、アマゾンの当日配送とかあるじゃないですか。はい。ああいうサービス否定する気はないんです。はい。いいんだけど、お金取んないとダメですよ、絶対に。それで、そのフィーをちゃんと従業員に貢献するというような形にしないといけません。我が国はそのデフレで過剰サービス、で過剰に安い価格っていうのでみんな競争してきたんですよね。だから実は日本の宅配便サービスって文句なしで品質は世界最高。こんな国ないですよ。2時間で指定できるとかね。要は到着時間とか。そうですね。こんな日本しかないですから。あと安い。はい。だって600円とかでしょ？そうです。はい。これも安すぎなんですよね。それを高くしなくちゃいけません。私たちはデフレの下で非常になんか楽な運送サービスね。まあ非常に高品質で安いものを受けてて、それは幸せなんだけど、維持できないですよ、そんなの。あともう一つ、その再配達というね。これも便利なんですけどね。すごい問題なんです。でもだってちっちゃいね、本当に小さい箱を再配達するために、人が15分とか20分かかっちゃうわけですよね。だから再配達やってもいいんだけど、私はね、金取るべきだ。はい。でも一応有料化の検討もするみたいですね、ヤマト急便は。はい。あとは宅配ボックスね。そう。宅配ボックスはもう設置は義務付けるべきです。郵便ポストのように。はい。だってみんな使ってんだから、宅配便なんて。そうですね。はい。あとはその近くのコンビニまで届けるとかね。そう。そういったものもいいですよね。さて、先ほどその17万人不足する。14万人ですね、すみません。14万人。14万人不足すると言われているそのドライバーなんですが、どうでしょう、今後増えていくんですかね。増えないと思います。増えない。でね、この運送業界がポイントなのは、外国人で対応できないんです。だって免許取れないから。はい。日本人で何とかするしかないんですよ、と。だったら、例えば消費者側もですね、まあその再配達とか、あるいは当日配送とか便利なサービスに対してはお金払えと。はい。お金払えと。で、宅配ボックスの設置を義務付けするとか、あとは、隊列走行。はい。つまり、1台のトラックが、後ろに2台目、3台目、4台目と連ねて、電子的に結合して、1人のドライバーが4台分のトラック運ぶとかですね。できるんですよ。来年1月から実験始まります。あ、そうなんですか。そういう生産性向上で対応するしかないですよ。あと、ドローン配送でもいいですよ。はい。はい。まあ、ドローンは、法律変えなくちゃいけないんだけどね、航空法ね。まあ、でも認可されたね、企業だったらできるというふうにすれば。そうです。で、そういうような生産性向上と、あと消費者が常識持ってと。いいサービスには高い金が必要なんでしょと、当たり前でしょ。そういうような形でやっていかないと日本の宅配サービスっていうのは崩壊すると思います。これ人手不足で。やっぱ私たちの感覚も変えていかなきゃいけない。だってまあデフレでね、20年間デフレ続いたから97年から、それこそ97年から続いちゃってるから、その安くて当たり前でしょって思ってるかもしれないけど、当たり前じゃないんです。そうなんですね。でも宅配サービスのね、その再配達っていうものに関しては、宅配ボックスですか。ね、これを置くとか、まあそういういろいろ算段していくっていうのは、
いいですよね。だって、その再配達のために、年間で9万人、余計に人が必要になって言われてるんです。だからもし再配達がなくなったら9万人の人手不足が解消します。まあゼロにはできないんだけど、ただみんながその宅配ボックスを設置するとかね、そういうのが常識になってて、あるいは再配達にはちゃんとお金払うと。そうすれば、この問題を解消しますよね。でも運送業界の問題って言ったらね、一番の問題は荷主さんね。要はお客さん。まあ個人もそうなんだけど、法人のお客さんがですね、非常にわがままなんです。だから頭がデフレ脳だから。だから結局、今持ってきてくれみたいなそういうわがまま言うから、すごい待機時間。待機時間になっちゃってるんです。運送会社のドライバーさんたち。なんか車乗ってるとよくわかるけど、例えば大井のあたり、配送センターが多い。ずーっとドライバーが待ってるんですよ。そういうなんか、決定的な理念があって、まあこういうこと言ってんだろうけども、実際問題として軍民の、その、技術の、幅っていうのはもう行ったり来たりするわけですよ。そういうのなんか結局ごまかしやっていくんだろうなっていうのがよくわかった。これ明らかにその戦争目的と言われるものはダメで。でもそれ明らかにって、じゃあどうやって定義するのって言われたら誰もできないですよ、そんなのって話。そうですね。そんなこと言ったら戦闘機のディスプレイどうなんですかでしょ。あれ戦闘目的ですよ、明らかに。それこそ。じゃあそういったものを結果的に開発したとするならばどうなのだということにもなりますよね。そんなこと言ったら電子レンジ使えないんですかって話になっちゃうでしょ。そうですね。GPS とかね。GPS もそうですよ、もちろんね。今は便利だからね、携帯だって携帯ね、スマートフォンだってもう GPS機能が当たり前のようにありますけども、あれだって軍事技術。だからこれもまだなんかまあいわゆる戦後っていうそういう路線を引きずってるってことなんですよね。山本行政改革担当大臣、昨日国家戦略特区のみで認めている農業の専門技術を持つ外国人の雇用について、将来的に特区以外でも認める規制改革を検討すると表明しました。若者の労働力減少を補って農業の振興につなげるのが狙いなんですが、三橋さんこれどうでしょう。ほら来たと。ほら来た。そうですね。絶対特区だけじゃなくて拡大するっていうふうに思ってたんだけど、特区で始まる前にこういうことを言い出すわけですよ。普通にだから我が国は移民国家になるでしょう、このままだと。今のままだと。今のままだと。農業従事者数のというのを見てみると、2016年2月時点で、去年の2月ですね、317万人。10年前に比べると208万人減少していると。で、そのうち65歳以上が 38% から 47%、まあほぼ半分ですよね、に上昇して、人手不足と高齢化が深刻な状態。じゃあ、この人手不足と高齢化を解消するにはどうすればいいかということなんですが、三橋さん。これ高齢化は何の問題もないでしょ。働いてるだけなんですから、高齢者が。人手不足ですよね。それは当然生産性向上あるのみですよ、ということで。だから本来政府は外国人をじゃなくて、農業分野の生産性向上のための技術開発にお金を投じるんですよ。もう兆円単位で投じていいと思います。それをやらないで、こういう方に逃げてるので、このままだと我が国は普通に亡国になるでしょう。私たちは移民国家日本を将来世代に引き継ぐことになるんだなともう確信持ってます、最近は。そうですか。それをなんとかぶち破りたいですよね。そうです。ただこういう事実も知らないで、なんかマスコミ的にね、人手不足だが外国人よみたいな単純な結論にみんな飛びついちゃうわけですよ。まあめんどくさいですよ、確かに生産性向上のための投資ってのは。でもやんなくちゃいけないんですよっていうのを理解しなくちゃいけません。そうですね。だから生産性向上、例えば一人あたりのその仕事がもっともっとはかどる。あるいはやんなくてもいいっていう感じですよね。例えばね、そのイチゴとかで非常になんか繊細に剪定して切って、それで丁寧に箱に収めて高く売ると。それは立派なんだけど、なんで人間がやってるのと。あれは AI とロボットで代替されてきます。絶対されてきますんで。しかも2、3年の話だから、あとちょっと頑張ればいいんですよね。山本大臣は農業人口が減る中、外国人に農業の現場や中間の指導者として頑張ってもらう必要がある。そういうニーズも大規模農業者に非常に強いと強調した。なんで日本人がやんないの逆に。要は山本大臣も安倍総理もそうだけど、彼らは移民政策をやりたいんですよ。なぜかというと外国人を入れないと日本人の人件費が上がっていくから。いいじゃないですかと私は言うんだけども、それがダメだっていう価値観の持ち主だから、そういう人たちが今政治を担ってるんですよっていうのを理解しなくちゃいけません。三越経済評論家三橋貴明さんです。戦後否定した軍事研究をめぐる声明を半世紀ぶりに再検討してきた科学者の代表機関、日本学術会議の
安全保障と学術に関する検討委員会、昨日新たな声明案をまとめました。学術会議は1950年と67年に戦争目的と軍事目的の研究、これを拒否する声明を決議しています。しかし自衛目的の研究は容認されると考える研究者もいるなど、解釈にですね、幅がありました。グレーなところがあったってことですよね。で、防衛省が公募して防衛装備品に応用できる先端研究、これを大学などに委託する安全保障技術研究推進制度、これを始めたのをきっかけに、去年6月から合わせて11回の議論を続けてきました。で、今回は政府の介入で学問の自由が妨げられる恐れから軍事研究に懸念を表明して、利用のされ方も含めて研究の適切さを審査する制度、これを各大学などに設けるよう求め、歯止めを狙ったということなんですが、この声明に拘束力はありません。だけれども、その大学などの対応の指針とはなるということなんですね。このニュース、どうご覧になってますか？一言で言うと欺瞞。だって、例えば電子レンジ。あるいはソナーとかですね、全部軍事技術なんですよ、もともとは。だから、その軍事技術と民間の技術っていうのはスピンイン、スピンアウトをやっていくわけなんですよね。例えば、戦闘機の、そのパネルとかだって、あれは日本であったディスプレイの技術が発展して、今使われてるわけです。逆もそうなんですよ。だから、結局戦争反対ですみたいな、安倍政権のおかげでエンゲル係数が上がっていってるんですよ。食費が所得に、支出に占める割合がどんどん高まって、食費以外に金を出すことがどんどんできなくなってくるんです。なってきてるんですね。安倍総理のおかげで。百貨店文化なんか衰退するに決まってますよね。で、最近はファストファッションというね、言葉がよく言われてますけども、流行を取り入れて、安い値段で、に抑えた衣料品ですよね。で、大量生産して短いサイクルでどんどん販売してる。まさにデフレビジネスです。これが。だから我々に所得がないからこういうのが流行るんですね。すべて安倍総理のおかげでございます。すごいけど。安倍総理が緊縮財政やったから、エンゲル係数が上がって実質賃金が下がってるからファストファッションが下がるんです。よくファストファッションの台頭は、消費者の多様化のためうんぬんかんぬんとか言うんだけど、そうじゃないですよ。所得ないんだもん、我々。だから安い値段でっていう。これユニクロが流行ったのもそうだしね。あるいは島村が流行ったのもそうだし、我々が金がないんですよね。ただ自民党大会ではね、安倍さんは、いや、経済は私は上向かせました。株価も上げたし。株価と経済関係ないですよ、すごいけどって話ですよ。あといろいろお金もね、金額を固定してましたね。シャレにならないでしょ。要は消費税増税後に、私たちは実質の消費を10% ぐらい減らしてます。つまり今まで米を100個、パンを100個買えてた人が90個しか買えなくなったっていうのが安倍政権の結末ですから。ここまで言ってる経済が好調っていうんだったら、ちょっと明社に行った方がいいですね。数字見えてないでしょ、あなたと。その原因としてはやっぱり消費税を上げたと。でかい。だって14年4月以降です。これが起きたのは。その個人消費の減少というのが非常に、日本国内消費税増税と実質賃金の低下で、むしろ下がらなかったらびっくりしますね、これで私は。下がり具合なんですけれども、前伊勢丹ホールディングス昨日大西社長退任と正式発表しました。三越伊勢丹ホールディングス主力の百貨店事業を振るわないため、2017年3月期の純利益が前の期に比べて半減する見通しです。業績悪化の責任を取って大西社長任期途中にもかかわらず辞任ということですね。その他今朝の日本経済新聞の一面ですけれども、営業短縮、小売りに拡大というふうなこういう記事がありますね。これ営業時間を短くして、人材を確保する動きがあるとかですね。三橋さん、これ営業時間を見直すということは、人件費にも影響はしてくるってことですもんね。逆に、人手不足なんでしょ。だから過剰サービスやってたんですよ。日本の百貨店も、全ての産業がそうなんですけど、これは見直されていくでしょうね。私ね、過剰サービス否定しないの。否定しないんだけど、高く売れよと。でもそれを安く売るっていうことをやってきたわけなんで、でも百貨店について言えばですね、どうせ爆買い目当ての投資やったんじゃないのって話なんですよ。中国人のでしょ。それが一気に減りましたからね。でもかつてデパートといえばね、私が小さい頃なんかは特に、
非日常というかね、贅沢というか、買い物にして子供なんか屋上遊園地とかね、大きな食堂でお子様ランチ食べるなんて憧れの場所だったんですけども、今は、地方都市にあった百貨店なんかも、閉店のニュースが相次いてますよね。そんな理由明々白々で、だって実質賃金下がりまくってるんで、日本人は。買えないですよね。で、要はね、百貨店もそうなんだけど、その正しい文化。文化っていうのは、国民にある程度の所得の余裕がないと衰退しちゃうんですよね。で、今日本は